ションシンガーソングライターの北川達也でございます。さあ今日もよろしくお願いします。今日は富田さんよろしくお願いします。さあ今日はミノーのキューズモールに来ております。もう僕は何を隠そうミノーの観光大使というか J-POP 大使をさせていただいてますんで、もう僕の庭みたいなもんなんですけれども、このキューズモールさんではミノー自由学園の吹奏楽の皆さんとコラボさせていただいたり、あとはライブをさせていただいたりということで、すごく関わりの深いところで今日はこうやってオープニングを撮らせていただいております。そして今日のゲスト、富田さん、今日のゲストは、坂東さんですよね。そうですね、この方はイチゴ、今露地栽培で無農薬のイチゴを作られているということで、実は僕お会いしたことあって、息子さんが高校野球されてるんですけど、そのコロナ禍でちょっと高校野球が開けないってなった時のテーマソングを作らせてもらったりもしてる坂東さんなので、その本業はなんかまだちゃうとかでイチゴやったりで高校野球のことをやったりっていう、本当にマルチに活躍する坂東さんにインタビューしていきたいと思いますので、今日もよろしくお願いします。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしています。いました坂東さんが、さあ坂東さんの、このビニールハウスお邪魔したいなと思いますが、よろしくお願いします。北川さんようこそ応援していただきました。ありがとうございます。いや坂東さんでございます。よろしくお願いします。今日お話聞いて伺います。今回北川が歌にするのはこの方、箕面市の新名産富いちごちゃん、坂東聡さん。さあこのまずは帽子から触れずにはいられないですけども、はい、まずは本職全然またちゃうじゃないですか。本職は全然違う、全然ちゃうけど、はい、これは今日はどういう、今日はテーマで、はい、いちごですもうテーマはもういちごを作るにはまず自分がいちごになりきるところから。そうですね、なるほど。いちごの素晴らしさを全身で表現したくて、はい、ちなみにお名前あるんですか。あります。あ、お願いします。もう50近くのおじさんですけども、はい、富いちごちゃんです。それかぶった時は富いちごちゃんっていう感じで接せなあかんってことですね。いちごの妖精なんです。妖精なんです、はい、うわ見えた妖精がというわけで、はい、早速ですが、はい、お邪魔してもいいですか。いいですか。失礼します、はい、ちょっと中ねだいぶ暑いんですけども、すごいな、はい、おかげさまで今もう本当にいちご、うん、たくさんできてる。いやほんまにこれ、はい、坂東さんが建てられたというか。そうですね、はい、クラウドファンディングを募って、初めて、うん、このハウスを建てさせていただいて、うん、で一見ね多分普通のイチゴなんですけども、うん、実際は農薬も、うん、実は肥料も、肥料もない、一切与えてなく、へー、自然の力だけで育ててます、はい、それでこんなに大きくなってる。なります。まずちなみに、はい、ちっちゃいのでいいんで、いやいや1個食べさせて、もちろんです。あ、いいですか。大きいの食べてほしいなと思って。ちょっとじゃあ収穫から。このうわ赤、このねここヘタの取り方はどうなんですか。ここを取って、はい、こうくるくるっと回しながら、はい、すみません貴重な、はい、いただきます。そう、すごい、これね食べ方にポイントがあって、どうぞ教えてください。これね、はい、ヘタがあるじゃないですか。ヘタ、はい、これヘタ、はい、ね、ここの甘さとここの甘さと下の方の甘さって違うんですよ、はい、僕それ知ってます。こっちの方が甘いんちゃいます。だからまあ一回ねちょっと半分食べてみてください。え、こうですね。そうそうそう、半分食べてみてください。いただきます。はい、あ、めっちゃ甘い。これ一応糖度測ったら11から12あるんですよ。甘いっていうのは9が、はい、まあ一般的にはもう十分甘いって言われてるんですけど、はい、でこれは12ぐらいあるんで、めちゃくちゃ甘いですね。でね、結構肉厚がしっかり、確かにもう歯ごたえがね、うん、めっちゃありますねこれ。実はね、はい、ここのイチゴ、11月以降、はい、まあ、10月に植えて最初はちょっと水やりするんですけど、はい、11月から一切水あげてないです。え、じゃあ少ない水分を取ろうとって頑張って育ってる。だから凝縮されてて、これ改めて今日ね、はい、気抜いてたらバンドさんめっちゃ喋り張るんでもうこれ夜になるからもう僕が、はい、でもガンガン来てくださいね。もう夜になるか僕が汗だくだく倒れるか倒れるかそんなバンドさんに今日はこの後も、はい、人生についてバンドさんに、はい、フューチャーしながらお話伺いたいと思います、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。自分の居場所を探せないで転々としている人が多いこの世の中なので、
うちがあるやんみたいな感じで、絶対あなたの居場所を見つけてあげるって言うんです。歩いてる時もだんだんこう背中も丸くなってるから、こう日頃からこう胸がこう開いてないんですよね。だけどこういう椅子に座るとしっかりこう支えてくれるので姿勢が良くなるんじゃないかなって、母とかにね使ってもらいたいなって思ったんですよね。プレゼントっていうもんですからね、甘えてしまったんですけどね。あ、やっぱり私ね、背中がね動きやすくなった感じしますね。いろいろ気使ってくれるのがね、何よりもね嬉しいですよね。なんかうるうるきますね。まあ、母の言葉から改めて自分のことをこう言ってもらったっていうのは、母に喜んでもらいたいっていう気持ちでねさせてもらったんですけど、それ以上にね喜んでくれてたんだなっていうのをね見たら胸がいっぱいになりました。今日のゲスト、坂東聡さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、坂東さん、はい、まずは5年齢は今おいくつですか？今年4月で48になりました。よ、見えんわ。そうでしょ。だいぶ変わりましたね。いちごなくてもいちご、いや、若い。そのじゃあ学生時代、少年時代から坂東さん紐解きたい。なるほど。まあ、意外と僕は複雑な人生を送ってまして。ちょっと聞きたい。なんすか、なんすか。小学校の、まあ、ずっと、はい、5年生ぐらいまではね普通にサッカーして、はい、サッカー少年だったんですけども、はい、5年生の12月2学期のだから最後の方かな、はい、12月に家が全焼して、火事になって、はい、まあ、母親だけ逃げ遅れて、まあ、母親だけがちょっと亡くなったっていう、そうなんですか、ことがあって。たんですけども、はい、兄と2人と父と、はい、まあまあ父子家庭、よくいわゆる父子家庭で、まあ6年生までずっとその状態で過ごすわけなんですけども、はい、ただちょっと火事になった時の、はい、場所が、はい、まあ、西宮だったんですけど、はい、まあ、元々母親は箕面に住みたいっていうのもあったんで、はい、まあ、ちょっと幼稚園とか僕小学校1年生ぐらいまで箕面にいたんで、また戻りたいということだったんで、はい、うん、でまた6年生の2学期夏休みかな、はい、2学期前にまた箕面市に引っ越ししてきたんですよ、はい、なんかお母さんの思いもなんか組んでってことですよね。そうなんですよ。でそこで過ごした小学校の、まあ、2学期と3学期ですよね、はい、この約半年間後に、はい、うちの、まあ、僕のですね、はい、担任と父親が結婚して再婚したという超衝撃、衝撃。まあまあ、ストーリーが実はありまして。ほんで中高はどんな少年でした？まあ、中高はそうですね、もうとにかく家に帰る と、はい、担任がいるし結構厳しかったんですよ。はいはいはい。なんか福祉家庭だけど、はい、まあ、片親だったからなんかもうダメじゃなくて、再婚したからダメじゃなくて、はい、ちゃんとしつけようっていうふうに思ってもらったいいと思うんですけど、まあ、うち祖父の代から、はい、この北摂エリア、はい、この北大阪のエリアで、はい、散髪屋をずっと営んでたんですよね。お父さんもじゃあ散髪屋さんですか？そうなんです。あ、そうなんですね。そうなんです。で僕も幼少期いろいろありながらも、はい、まあその理美容業界で働いてる父親たちに助けられて育ったから、なんか、好きなことをね、さしまったり、そうそうそう、うん、まあ恩返しができるなら、はい、なんかこう、まあ僕は技術者ではないので、はいはい、なんかできることあるんだったらやろうかな。どっちかというと経営とかそういう、そう、裏の仕事でやれたらっていう感じだったんですか？教育とか、あ、人材教育とか、なるほど、うん、そういう
それがおいくつぐらいだったんですか？それが28ですね。あ、そこで大きな転機があったんですね。そうですね。ほんでその後トミイチゴ、はい、イチゴのプロジェクトにこう足を踏み入れていくっていうきっかけは何だったんですか？そうですね、まあ、基本はこの、プロジェクトに関してはやっぱり美容業界をずっと勉強していく中で、はいはい、まあ、本当の美容とか健康って何だろうっていうところをすごく疑問に思い始めたところから、取り組もうと思ったんですね。本当の美容とは何か。そうなんですよ。簡単に言ったら、美容を追求して、食を追求したら、やっぱり現場を見ないとダメだ。ここを見ないことには、本当の美容と健康は語れないと思ってます。そういうまあ思いがあって、やっぱりちょっと農業の現場を知ろう。というので、まず現場行ったんですか？現場を行ったり、勉強しに行ったりした時に、衝撃を受けた。なんすか、なんすか。もう日本って、はい、こんだけ食が豊かに、はい、なんか毎日みんな食べるもの困ってる人いないじゃないですか。困ってない、困ってない、はい、だったら残ったもの捨ててるじゃないですか、はい、でこの捨ててる量もすごい多いっていうのもあるし、うんうん、作られ方が非常に自然ではなかった、はい、僕バンドさんそこ聞きたいんですよ、うん、キュウリとかも曲がってたら店にスーパー並べないじゃないですか、うん、あれ何の意味があるんですか？食べたら一緒じゃないですか。別に長くてもこうなってても、はい、僕あれものすごい疑問なんですよ、うん、であれまっすぐ してるじゃないですか。してる、うん、自然じゃないじゃないですか。自然じゃない。でもそれが当たり前だと思って、であれ消費者は買わないんですか？そう、曲がってる。これね、僕ね両方勉強してるんで、はい、消費者がそういう綺麗なもの、見た目が整ったものが美味しい、うん、いいものということで、うん、そっちを買うんじゃないですか。だから形をやっぱり見てしまうっていうのが、やっぱそうなんですか。だって人間もこんなね、あの多様性を認めていこう、 LGBTQ やっていう時代に、野菜にはなんでそんな美しさばっかり、ね、見た目のね、そうだからそこが結局形を整えようと思ったらコントロールしなきゃいけない。そうですよね、変な力が加わりますよね。ってなるとやっぱり、うん、まあ、農薬とか肥料とかいろいろやっぱり人工的に調整をしないと農家さんは食べていけないんですよ。だから農家さんが悪いとかっていうことでは全くなくて、お互いのやっぱり考え方とかをこれから変えていかないと、これは変わらないなと。なるほど。だからこのイチゴもそうじゃないですか。多分こう店で並んでるのにさ、まあ、小ぶり、僕勝手なイメージとしては小ぶりやけど、でもやっぱ食べてみるとすごい美味しいし、でデコボコやったりっていうのも味わいじゃないですか。そうなんです。そういうのが動き入れていく、僕らが絶対買う側がこう意識改革ですね。そうなんですよ。そしたら僕らはこのイチゴプロジェクトを含めて、いちごってどうやったらできるのかとか、うんうんうん、どういうふうにして育っているのかをみんなに知ってもらったときに、うん、そして食べてみたときに美味しい、うんうん、これが本当のいちごの味か、自然の味だって分かってもらったら、そういうものをみんなが選ぶようになってもらう、うん、そうです。たくさん食べるというよりもいいものを少し味わってみんなが幸せになって、うんうん、で自分たちのものは自分たちで賄える国にしていくっていうのが一番大事なんですよね。仮に行けばいいじゃん、報われなくてもいいじゃん、これを信じるものをひたすらにやるのがいいじゃん。夢があるハートランドでの介護という仕事、笑顔があふれる全国21施設、素晴らしい人生をご一緒に。川商ホールディングス。整理すると、うん、僕の解釈ですよ、うん、あ、というか言ってくださいね、はい、未農で無農薬の、いちご、無農薬無肥料のいちごを作ろうぜ、うん、それを世界に、そして日本に発信していこうぜということですよね、うん、そうです、そうです。それを、今やられてるってことですね。そうですね。で、これ目標はあるんですか？一つは2025年の大阪万博の時に、うん、はい、未農酒として一緒に出展して、その世界の人たちに、うん、無農薬無肥料でもこれだけ美味しいものができるよっていうことを、まあ、発信したい。
そして箕面市に新たなその、まあ、名産、はい、まあ、今柚子がすごくね有名になってるんですけども、はい、まあ、こういう自然栽培にできたそういちごだとか、うん、他にもいろんな野菜もあるよっていうことを、なるほど、ぜひね、なんかこう発信して、素晴らしい。坂東さんはこう、うん、どんないちごになったらいいなっていうのが一番のこの理想というか、あ、育ってほしいな、そうですね、こんな風に、うん、まあなんかいちご見ただけでみんなが笑顔になってもらえたらいいな、なんか美味しいとかっていうよりもなんかいちご見て、うん、なんかその形とか大きさとか煮香りとか、はい、なんかもうそれだけでなんか笑顔になってもらえたらもう一番嬉しいなと思って、うんうん、はい、トミーいちごなんですけど、はい、これなトミーいちごという名前はなんでなんですか、どういう、ようやく聞いていただきましたいつ聞いてくれるんかなと思ったんです、僕ね知ってるんで、そうですね、申し訳ないです、そうです、ね、そうそう知ってたから、はい、まあトミーいちごって別にいちごの品種ではなくてですね、うん、箕面って、はい、宝くじの発祥の地じゃないですか、そうですね、まあ富くじ、富くじ、ね、龍安寺のね、富くじ、10月10日に毎年行われて、ね、でその時に富札というね、はい、3つだけの、特別なお札がもらえるって行事なんです、ね、あれですね、年福男みたいなことですよね、そうですそうです、ね、福男みたいな、うん、でその富札って、うん、どういう願いがあるかっていうと、はい、祥福、まあ、幸せを招くのと、はい、あと健康なんです、そうなんです、ね、そういう思いがあるんです、だから、うん、まあ、宝くじの発祥の地だから、あれでお金がもらえるとか豊かになるってなくて、うん、豊かな人生って幸せと健康でしょっていう意味なんですよね、うん、でその富という思いを、うん、この自然栽培、農薬も肥料も使わない健康で美味しいものを食べたらみんなが幸せになるし、なるほど、健康になれると、うん、っていうことで、まあ、この自然栽培で作ったいちごは、うん、富いちごとしてみんなにたくさんの、ね、うん、方々に幸せと健康を届けれる思いを込めて、名前を付けさせて、なるほど、ちょっと今の目標ですよね、はい、幸せ、みんなの幸せと幸せと健康、幸せと健康を、うん、を届ける届ける、うん、それが本当の富なので、あ、これが富なんです、そうなんです、お金が富じゃないの、地位とか違うんです、あれは、まあ、一つの富かもしれないですけど、本当の富って人生が多分、うん、みんなが幸せで健康が一番、お金も大事、もちろん大事なんですけど、うん、でもお金だけが全てじゃないっていうことで、うんうんうん、最終的にお金って何でかっていうと、その人が好きなものを買ったり好きなことを体験するために必要なものではあるけども、うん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 、それを通じて自分が幸せになれるかどうかで、いや、そこめっちゃ今いいこと言いましたね、マンさん、ようやくでもこれ別にボランティアで終わらせようと思ってないですもんね。もちろんです。これまあ、今回この、うん、まあ、こういう藁をね、うん、いちごの藁、こういう藁ベッドってわざわざこれ作ってるんですけど、ね、はい、これは生活支援事業所、うん、まあ、要は18を超えた障害の持ってる子たちって急に施設とかって出ないといけない、うん、社会にやっぱり出ないといけない、はい、でその時に仕事をどうしようかってやっぱり結構悩まれる方非常に多いですね、うん、確かに確かに、でも農業って、うん、たくさん仕事があるんですよ。水やりしたり、はい、草抜きしたり、はい、まあ、例えばこういうので、まあ、いちごを乗せることによって、うん、いちごが風通しが良くなって病気になりにくいんですよね、うん、でいろんな仕事があるので、じゃあその子に合わせた仕事を提供してあげたら、うん、みんながウィンウィンになれるかな。なるほど、ちゃんとしたお仕事としてお金ももらえるし、こっちも手伝ってね、いよ、そうなんです、美味しいもの食べるだけじゃなくて、そこに行き着くできるストーリーとかで感動するとかさ、心のなんか豊かさっていうのもすごく大事じゃないですか。だから自分で作ったものができたっていう喜びとかってことですね。 でそれを僕はSNS とかで共有することによって、はい、買っていただける方、食べていただける方も、はい、あ、そんなストーリーがあったよねってなんか思いながら食べてもらうイチゴなのか、なんか本当にあ、できたのっていうイチゴなのかでは、多分人間って、うん、多分味わい方変わると思うんですよ。そうか、うん、という坂東さんの波乱万丈、はい、そうやってこう、はい、幼少期の思い出からの、はい、こうやっていちごのハウスを作る、そうですね、そしてかぶり物をされることになったというところまで、はい、もうじゃあ最後の質問いっていいですかね。はい、分かりました。ではでは、坂東聡さん、はい、あなたのこと歌っていいですか。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあこの後作らせていただきます。どんな歌がね、幼少期のお話から
いちごにつながるのすごい、もう映画1本分ぐらいのお話を聞いたので、あとはこれをどう歌にしようか。でもやっぱり坂東さんが伝えたかった食べることの大切さみたいなのを、あの曲にできたらいいなと思ってますんで、頑張りたいと思います。よろしくお願いします。あのまさか幼少期から、いろんなお話をさせてもらえると思ってなかったので、まあ、私のこの今のプロジェクトの思いは、あのしっかりとお伝えできたと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。どうですか曲の仕上がりは。今日は比較的すんなりできたかなと思うんです。坂東さんが伝えたいメッセージってすごい、あの これやっていうのがあったので、であの人生の話、いちごの話なんですけど、坂東さんの人生も、の話も入ってくるという、そんな感じで曲を、楽しい曲ができましたんで、ぜひ皆さんに聴いていただきたいなと思います。父が創業した会社でして、僕が生まれた時から父は車椅子の状態だったんですね。僕は父の歩いてる姿っていうのも見たことないんですね。生まれた時から障害者の息子でずっと育ってきたんですよ。首から下が全く動かない難病で、自分の体をセンサーにしながらいろんな商材を、まあ、開発これまでしてきたんですが、そういう自分のことを悩みを解決する商材もたくさん開発してきて、誰が救われたって家族が救われたんですよ。このポスチャーサポートチェアっていうのが、このハンディネットワークインターナショナルになって初めてのオリジナル商品だったんですね。とにかく絶対に妥協しないっていうのがあって、たかが椅子なんですけども、椅子がお父さんお母さん娘息子さんのですね、絆になるような商品にしたいって僕は思っているんですね。坂東さん、はい、お待たせしました。曲ができました。ありがとうございます。よろしくお願いします。曲の内容としてはですね、はい、全体的にイチゴの、をテーマにしたんですけども、うん、その中に坂東さんの人生を入れ込んで、まあいろんなことがあったっていうので、うん、それでもやっぱポジティブに生きてはるっていう坂東さんの、思いと、そしてあのイチゴのメッセージ、一番伝えたかったことはこれじゃないかというところの歌にしてみましたんで、はい、ちょっとじゃあ歌わせていただきます。見つけるんだ。
てきました。歌詞はちょっと聞こえましたか？ちょっと初めて歌ったんで。はい、ちょっと僕、まあ、ちょっとだけ説明させていただくと、はい、不揃いでもやっぱこれすごい今日思ったのは、うん、スーパーのいちごってすごい綺麗に並んでるじゃないですか。うん、でもそれが捨てられていくとか、すごい僕も聞いて悲しかって。うんうん、そんなん別にね、人間も一つ一つ個性やし、うん、フルーツっていうかですね、野菜とかでも一つ一つ個性なんだから、うん、それをありがたくいただこうよっていう思い、うん、と、あとは、ダムさんはいちご自分で食べたないねんと、うん、食べたないっていうか食べれないですよ、もったいない、ね、なんかそれだったら他の人に食べてもらって、うん、ちょっとでもこう輪を広げたいとか、うん、映画を見たいっていう思いを、うん、っていうので、で最後に言いたかったのは本当の豊かさっていうのは毎日、こうストーリーを共有したいとおっしゃってたんで、うん、ストーリーを、いろんな人が作っていって、うん、で本当の豊かさっていうのはこうなんかこう自分で探していってこう家庭でやっていくもんじゃないかっていうのを僕は今日は坂野さんから教わったので、それを歌にさせていただきました。ありがとうございます。いかがでしたか？いや、あのね、僕ねすごく元気になれるし、なんかあの歌詞も素晴らしいんですけど、なんかもうみんなが楽しくなれる曲にしてもらえたのが嬉しいですし、はい、そうなんですよ、あのこう拍手して手拍子でダダダダダってこう感じでみんなが歌ってるのをちょっと今日あの想像しながら、はい、ということで、もうビニールハウスのライブが決定しましたね、これは。そうですね、もうあのここ自由に使ってあの食べながら飲みながら飲み放題食べ放題食べ放題やっぱりバードさんが明るいお人柄やから、うん、もうなんかこうバラードというよりは、うん、みんなで楽しめる曲にしたいなっていうので作らせてもらったんで、うん、ちょっとまたこれを歌を磨いて、はい、ちゃんと完成させていきたいなと思います。楽しみです。ありがとうございます。それでは最後の質問、はい、です。バンドサトシさん、はい、これからの夢はどうします？何かこうこんなことしたいと一つだけ大きな夢があって、はい、なんかもう僕はあの死ぬまで働きたいと思う、はいはいはい、それでみんなと笑顔で楽しく働きたいなと思って、まあ、イチゴを含めてこう自然栽培を通じてなんか楽しくみんなと分かち合えたらいいなっていうのがまあ大きな意味。なるほど、はい、素敵。でもなんかそれがちゃんとなんか着実に近づいてる気がしますね、こうやって。そうですね、本当にたくさんの仲間に支えられてるっていうのをすごく実感できるので、本当に楽しく今過ごさせてもらってます。今日は長時間ありがとうございました。ありがとうございました。富いちごプロジェクトやられている坂東聡さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。番組からのお知らせです。 JCOM チャンネル放送後、北川達也公式 YouTube からも配信します。チャンネル登録もお願いします。